every season till the end of the world. Every moment, all the memories unfurl. I was chasing the shadows, they were slipping right out of my head. そんなユタのイメージだね。気温もだって77度だもん。ああ、だいぶこっちの方が暑くなってきたな。あ、ぽいぽい。で、なんかトラックでいっぱい運んでるよう見るよ。でもこっちなんか丸より四角が多いよな。四角いのが運んでる。こっちはもうオーバーサイズでなんか飛び出てんだけど。そこはあれ。右方向です。続いて右方向です。右方向です。続いて斜め右方向です。はい、おはようございます。おはようございます。今日はね、どこやここ？デビルズタワー。あ、違う違う。何州やったっけ？モンタナ。モンタナ州か。モンタナ州のデビルズタワーナショナルモニュメントにいます。はい。まあ昨日前乗りでね、ちょっとこのデビルズタワーのほんまにすぐもう隣ってぐらいの距離のキャンプグラウンドに泊まったんですけど、もう料金所目の前だったもんね。いやほんまに目の前、もう出たらすぐ看板があるみたいな感じで、昨日全然気づいてなかったけど。立地がすごい良くてね、でそっから今日直で来てるんですけど、まあ、ここはなんかその他の国立公園みたいにこういろいろ見るとこがあるっていうよりかは、まあ、このデビルズタワーを見に来るみたいな感じの、それがメインって感じなんですけど、まあ他にあんまりあるようには見えないよね。多分まあこれを見に来てる人がねほとんどやと思うんですけど、ってことで、まあ楽しんでもらえたらなと思います。はい。そう、もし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 、あ、これ外やった。まどかへんのこっちの人。そういうこと言わないの。待ってあげるか、もうぶち切れてバーって鳴らして「やけろくそ!」って言うか、どっちか。あ、焼けてくれた。この辺じゃん。ここじゃない。テント。テゴ。え？テゴ。あ、ほんまや。テゴこれや。テゴこれでした。どこに止めるかね。この右ちゃう？あ、でもあれか。逆側の方がいいよな。電源使うからな。逆とは。あ、なんでもない。いただきます。いただきます。いただきます。あ、お腹空いた。うまっ。焼きそば最高。もう少し塩コショウあってもよかったか。これ入れたらいいんや。出ました、この万能。全部それ入れてるよ。なんとかなる、これあったら。KOA のキャンプ場を出発してデビルズタワーへ向かっていきたいと思います。といってももうこのようにキャンプ場から見えていてすぐ行ける距離なんですよね。ちなみにここの KOA キャンプ場は鍵付きの個室でシャワー室があって手前に脱衣所があるのでかなり便利でした。他のオートキャンプ場よりかは少しお値段は高いですが、大体の国立公園や自然系の観光名所の近くにこの KOA キャンプ場があるので、電源シャワー付き、さらにスタッフ常駐で快適に過ごしたいなら KOA をおすすめします。
キャンプ場を出てすぐ料金所を越えたらデビルズタワーに向かっていくわけですが、タワーに着くまでの道中にはピクニックエリアやプレーリードッグタウンっていうスポットを通っていくことになります。下まで行ったらあかんのかな。なんか写真見てたらめっちゃ近いのとかあったけど、やばい、めっちゃプレーリードッグいる。すごいかわいい。逃げないでお願い。見えるかな。肉眼で見たらめっちゃ今近くにいるんですけど、かわいい。めちゃめちゃかわいい。なんか2匹一緒に動いてる。かわいい。ビジターセンター。今の時代ネットで調べると様々な情報が手に入るけど、やっぱりビジターセンターなどで実際に展示物を見ながら歴史背景を学ぶ方が楽しいし思い出に残るので、何も知らない状態で来てもビジターセンターへまずは行ってみましょう。コウモリ。結構いろんな動物いるんだな。やっぱマグマによって押し上げられて何百年も前に作られていったっぽいな。レイヤーができて何百万年。そうそう、なんかそういう先住民の間で語り継がれてた神話としてはクマがこうやって爪で引っかいてレイヤーができたって言ってた。先住民戦ってる。なんかロッククライミングってすごい有名らしくて、いっぱい来るらしいねんけど、許可取ってからしかできへんらしい。パーミット取ってから。まさにロックだもんな。かなり怖いって、やったことさ、なんかそういう施設でしかないけど、海地図もついててもやっぱ怖いもん。今日はこのタワートレイルに挑戦しますよ。ちょうどいい距離だな。このビジターセンターの前からすぐ行けます。すごい、歩き始めてもうすぐ前に見える。でっかっ、めちゃくちゃでかい。もしかしたらこのデビルズタワーなんか見たことあるって思う人もいるかもしれません。ここは実は1977年に公開されたスピルバーグの SF 映画未知との遭遇にエイリアンの宇宙船の着陸地点として登場した場所なんです。当時まだ CG 等がなかった時代に巨大な宇宙船を描写したシーンはかなりリアルで驚愕された人も多いと思います。このポイントからは上か、よくクライミングスタートするんだな。あそこまで行くまでがめっちゃ大変やん。広がった。結構上やな、ここもな。標高が高いんだな。そんなに登ってきたイメージないのにね。なんか街みたいなのないな。芝生なのかゴルフ場なのか。だって昨日8時間運転してきてもほぼ何も多かったな。そこはね、確かにゴルフ場のはずだよ。そっかそっか、そうやったな。あそこにさ、ロッククライマーの人登ってんの見えるのよな、こっから。頑張れ。この遠くから見たらさ、すごい高さよな。登れるんがすごい。
なんかさ、さっきからさ、え、結構なんか木のところになんか巻きつけてあんねんけど、なんなんやろこれ。あ、なんだろうね。ビニール袋までついてるけど。迷わへんようにみたいな、こんな一周すんのにそんないよな。なんかのおまじないかな。なんとか祈願みたいな。確かにな、ちょこちょこついてるよね。数珠つけてあるのチョコ。数珠じゃない、アクセサリー。うん、そんな感じだな。謎や。不思議。リストバンドつけてあるし。うん。なんか髪留めとかもいろいろついてる。なあ。お。分かれ道はこっちか。こっちやな。大丈夫ですか。鳥が飛んでる。うん、どこ。半分どこ来たら。うん。やっと半分。もうちょっと。もうでもなんか今日すげえ疲れちゃった。やばいやばい。ここにもなんかいっぱいついてる。これってなんか花やと思う。これもお昼はペペロンチーノスパゲッティウィズソーセージにしました。はい、ありがとう。いいね。これ座って食いたいと思います。よいしょ。ここは目の前の景色がすごいなこれ。すごいな。ちょうどデビルズタワーっていう。なあ。いただきます。切れてない。ちょっとね鍋がねやっぱ小さすぎていつもパスタ半分に切って入れてるねんな。うんうん。おいしい。ちゃんとおいしい。うん。よいしょ。やっとお昼だ。なあ。あ、めっちゃあるっていうかめっちゃでかいよな穴。ヤッホー。あ、こっち見た。でこれめっちゃでかない。うん。入った。さてデビルズタワーを出発して明日の目的地に近い場所へと移動するためにノースダコダ方面へと北上していきます。今回はフライング J トラベルセンターというトラックストップで車中泊します。デビルズタワーからは3時間ほどのドライブです。
いつもだいたい自分たちが次に行きたいところへの経路上になるべくあるトラックストップに車中泊するようにしているんですが、いつもおなじみ私たちの大好きなラブズトラベルストップがない場合は、フライング J やパイロットトラベルセンターなどもラブズに続いてチェーン店でシャワーもあるので、そこを探すようにしています。でもアメリカは日本みたいにネットカフェや銭湯がそこら中にあるわけではないので、トラックストップのシャワーの利用は結構どこも混んでいて、人手が足りない店舗だとシャワー待ちで何時間とか、そもそも利用時間が制限されてたりします。なのでアメリカの車中泊でのロードトリップでは、キャンピングカーみたいに車内にシャワーがある車じゃないとシャワーだけの利用ができる場所を見つけるのはなかなか難しいです。じゃあ今日の晩ご飯だけど買ってきたけどめっちゃ漏れてる。うわそう、もらった時よりさ漏れてへんこれ。うんチャイニーズのお店で買ったんですけど、すごいよこの漏れ具合。パンパンに詰まってるもんな、なあ食べ物が。すごい美味しそうな匂いする。これもご飯かな。うん、逆や言うね。なんでなんか見せない。これすごいですね。ご飯がもりもりですね。開けられへんけど、開けられどうしましょうかこれ。いっぱいだね。内側にちょっと落としてからにして。落としようない、もうカリカリやもんこれ。乾燥して。これもういっそさ、ハサミで切った方がいい。取った方がいいんじゃないこれ。結構さ。すごいよこれ。ゴミ箱になってる。大変やでこれは食べるのが。これが私の頼んだ、セチュアンチキンかな。なんか山椒チキンみたいなやつやねんけど、すごい量。やばない。こんな感じですね。なんかニュージャージーにあった中華屋さんのシチュアンチキンって全然違う。なんかあれはほんまに揚げたチキンを上からめっちゃ辛い山椒振ってあるだけみたいな感じ。こう液体系じゃなかった。でこっちがモンゴリアントリプルディライト。これもうすごいよこれ。オイルとなんかすごい量やな。明日のご飯もあるな。なんか全然辛くない。イメージとしてはその1回ニュージャージーで食べた中華屋さんのイメージがあったから、なんか別物って感じよほんまに。全然辛くもない。ニュージャージーで食べるときいつもさ辛すぎて食えないよね。めっちゃ美味しいねそこのシチュアンチキンさ。めっちゃ辛いねんでも。いやほんまにさ、なんか疑問やけど全然レシピ違うよなほんま。チャイニーズの料理ってさ、店によって。